どっちの参考書っていうことだったと思うんですけど、うん、僕のどっちの参考書の方は、うん、基本はここだを押したいと思ってるんですよね。なるほど。それなぜかというと、基本はここだっていうのは武田塾チャンネル。高田先生、はい、今回比較する参考書は何ですか？今回比較するのは1冊目、うん、入門英文解釈の技術70、はい、2冊目、英文読解入門基本はここだ。なるほどね、この2冊か、うん、解釈シリーズですね。はい、じゃあやっていきましょう。本日の参考書はどっち？中森先生、はい、基本はここだと入門英文解釈の技術70、これ前回の動画でよく違いが分かりました、はい、で、どっちの参考書っていうことだったと思うんですけど、うん、僕のどっちの参考書の方は、うん、基本はここだを押したいと思ってるんですよ、ね、なるほど。それなぜかというと、基本はここだっていうのは痛いところに、痛いところじゃないですね、痒いところに手が届くような参考書かなと思ってて、うんうんうん、解釈で一番ポイントとなってくるのは僕ざっと説やと思ってるんですよね。ざっとっていろんな使い方があるじゃないですか、うん、指示語でそれって訳すざっとだったり、関係代名詞のざっとだったり、同格の接続詞のざっとだったり、うん、総ざっと構文とかいろんな使い方あるじゃないですか、うん、そのざっとをちゃんと見極めるっていうのが解釈の一番大きなテーマだと僕は思ってるんですよ、うん、で、その詳しい、なんですかね、名詞説だったらこうなるよ、同格だったらこうなるよみたいな感じで詳しく書いてある参考書が基本はここだったんですよね。そこに結構ポイントを絞って書いてくれてたりとかするんで、うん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 、あ、ここ知りたかったんだよみたいな、基本はここだ、そういうクリティカルな説明があるかなと思ってます、うんうん、だからそういう意味で言うと、はい、やっぱり構文振りというかその、はい、を網羅はできないじゃないですか。そうなんですね。そうだから結構ピンポイントというか、ピンポイントです、基本はここだわ、うん、だからルールを覚えるっていう意味だとやっぱり70とかやんないと構文が振れない可能性が結構あるかなとは思うんですよね。構文振れなくても読めればいいじゃんってところはあると思うんだけど、だけどそれができんならそもそも解釈なんかやんなくても読めちゃうって話になっちゃうんで、うんうん、だから基本はここだを使う場合の注意点っていうのはなんとなく訳せんだけど、文法的な問題で解く長文の問題が解けなかったり、うん、なるほど、とか、うん、読めない文章についての挑み方が、うん、結構その構文を振って難易度下げてみたいなことができなかったりするっていう側面、要は自分に訳す力があればなんとかできるところはあると思うんだけどってところになっちゃうと思う。そうですね、うん、あと僕が思うその2つの参考書の違いって、うん、結構ビジュアル面にも出てると思ってて、うんうんうん、レイアウト的なところ、はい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 、で解釈70の方は何ていうんですかね、見やすいように SVOC 全部に振ってあるじゃないですか、うん、で基本はここだの方は結構言葉で説明してる部分が大きくて、うん、そうですね、名詞説とか形容詞説とか言葉で説明してるんですよね。なのでビジュアルで英語は苦手な子は結構見やすいかな、そっちの方が見やすいかなって思ってます。で基本はここだとその名詞説とか形容詞説って一個一個ちゃんと確認してほしいんですけど、それをサボる子がいるんですよね。ですっ飛ばしてここ名詞説って書いてあったやみたいな、いやもうちょっとあんまり深く読んでなかったですみたいな、うん、そういうところがあるんでビジュアル面の差、まああるかなと思います。作業を文書化したのが解釈70で、はい、脳内の読解をこう言語化したのが基本はここだみたいな感じですね。いい説明かもしれないですね、はい、その表現の仕方、うん、はい、だからね、こうなんだろう、実際の手作業を学びたいのか頭の中での考え方を学びたいのかで使い分けてもらえればっていうところですかね。そうですね、まあ、両方いるから両方やれよって話なんですけど、はいはいはい、まあ、役割はちょっと違う点が注意が必要だよって感じですかね。いや深い話すぎて、はい、ほとんどの方ついてこれないかもしれないですけど、はい、ついてきた方は YouTube でコメントください。はい、はい、今回は以上です、はい、大学別対策動画で扱っている大学のカリキュラム、実は最寄りの武田塾でもらえます。全国の武田塾で配布イベントをやっておりますので、よかったら最寄りの武田塾にご相談ください。よろしくお願いします。